万歳！初の一騎打ちとなった伊達市の市長選挙は、現職の須田博之さんが1万6000票余りを獲得し、新人の小林薫さんにおよそ7000票の大差をつけて2回目の当選を果たしました。いち早くワクチン接種のお対応をしてまいりました。また地域経済を活性化するための経済対策も進めてきた。大型商業施設の誘致、こういったことがこれからの将来に向かって伊達市の発展に結びつくということを皆様に評価をしていただいたんだろうというふうに思っております。小林さんは元福島市長としての実績を強調しましたが、及びませんでした。精一杯努力したところではございますけれども、結果に結びつかず、何とも申し訳なく思っております。投票率は前回を 1.02 ポイント下回り、過去最低でした。一方、喜多方市の市長選挙は現職の遠藤忠一さんが1万3000票余りを獲得し、新人の菅野康弘さんを抑え再選を果たしました。まずはコロナ対策であります。市民の皆様方の命を守る、健康を守ると同時に経済も動かしていかなければならない。菅野さんは前回に引き続き市政の刷新を訴えましたが、及びませんでした。投票率は 56.59% で前回を上回りました。再選した2人の2期目の任期はいずれも来月12日からの4年間です。